島駅に着きました。鉄道線ってとこに乗り換えていきます。こっちか。7割西はまだ全然上の方。これからこの間の修善寺っていうところに行ってきます。こっちは伊豆箱根鉄道線です。改札があるか。10時4分の修善寺行きがある。わらしです。